おじさん。おじさん。ここだよ、おじさん。おじさん。おじさん。ちょっといい？何してるんだ？おじさん、60回押して。あ？ああ。驚いたよ、暗証番号。お母さんがね、手紙で教えてくれたの。お店の自慢の一つだって。
はるか、お前、なんで孤児院に？わかんないよ、そんなの。お前がひまわりにいたのも、母親は知ってるんだろ？なら。どうしても迎えに来ることができないって。手紙で何回も訳聞いたんだけど、それしか。ユミもそう言っていたのか？うん。ただ最後にお姉ちゃんが来た時、お母さんからって、これをくれたの。でも、その時思った。私、本当にもう、お母さんと会えなくなるかもしれないって。あんた、飛龍さんでっか。元同時番組の。お初にお目にかかります。わし、五代目近江連合本部の林いまんね。噂はよう聞いてますぜ。近江連合ってことは錦山に頼まれたのか。俺を狙ってるんだろ。いや、電話鳴ってますぜ。どうぞ桐仙と取ってこなれや。桐生だ。伊達だ。桐生、100億の星が分かったぞ。ユミだ。お前が追ってるユミが星だ。なんだって？現場に指輪が落ちてたらしい。指輪？ああ、10年前お前から預かったあの指輪だ。とにかく東条会は彼女とその共犯の女を追ってるそうだ。共犯？そうだ。明日セレナで話したい。大丈夫か？そうか、お前らもユミとミズキを。いや、わしらが追っとんのはそこのお嬢さんですわ。え？なんでこいつ？それは言えまへん。わしも近江連合のもんですさ。い桐生さん、おとなしゅうその子を渡したってな。渡すと思うか？ほなぶっちゃけ言いますわ、我ほどの男をこんなとこで殺しそうないんすわ。あんた、ずいぶん気が早えな。はぁ？俺はこんなとこで殺されるほどやわじゃねえ。さすが桐生さんでんな。ほなしゃあないな。おい、やれや、ぶち殺したれや。桐生さん、行きますし。おじさん、なんで私この人たちに追われるの？ねえ、なんで？わからない。今、まだな。じゃあ、ユミの妹ってのがアレスの瑞希で、おそらくは100億の共犯。そして、ハルカはその娘だ。行方不明だったユミは、あの子にだけは会っていた。ああ。
ごめんなさい、キルちゃん。ちょっとお願い。あ、丁寧にね。セレナです。兄貴ですか？シンジか？やっぱり。連絡取りたくて、工房を回ってたんです。そうか。今、どんな状況だ？実は、今、風間のおやつさん連れて逃げてます。何？あの後、病院で手当てしたんですが、意識はまだ。でも兄貴、あの状況から見て、おやつさん撃ったのは登場会のもんです。おやつさんの居所が知れたら、また狙われるかもしれません。今、どこだ？信頼できる筋に隠れ家頼んでるとこです。落ち着いたらまた連絡します。連絡先はセレナで。いや、携帯を持ってる。おじさん。
せろ。こっちはヤクザに用はねえ。消えろって言ってんだ。公衆便所はみんなのもんだろう。てめえ。はいはい、ええ、そうです、わかりました。通していいそうだ。こっちだ。ご案内します、キルさん。もう身元が割れたのか。サイの河原だぜ、ここは。ボスは地下の一番奥でお待ちしています。どうぞ。